ちゃん、こんにちは。あけですね。ねえ、眠そう。ちょっとカメラ近づけていい？棒伸ばしちゃっていいかな？怖いかな？こんにちは。よかったらカメラに猫パンチしてみて。眠そう。眠そう。ねえ、静かだね。ねえ、鳥さんもいっぱいいるしね。ねえ、のりさん、元気？元気そうだ。眠そうですね。眠そう。よかったら、猫パンチってしてみて。今日ここ一人ですか？あとくん近くいる？いるんかな？ねえ、今日人が多いもんね。よかったらこれ。失礼します。これ。もう起きる？失礼。よかったら猫パンチしませんか？猫パンチで。カメラに猫パンチでしません？カメラに猫パンチで。ねえ、のりさん綺麗なもんね、ほんとに。ねえ、いい天気だね。今日すごくなんか、ねえ、通りかかる方多いね。ここでのんびりしてたの？あとくんちょっとだけお出かけかな？近くいるんかな？ねえ、眠いね。どう最近アリスちゃん。また寝る。また寝る。でもアリスちゃん、本当だ、すぐついちゃう。アリスちゃん。ねえ、よかったら、これカメラ猫パンチってしていい？いいですか？近づいちゃったりして。そっか、眠いかな。今日ここで一人いるのかな。あ、ワンちゃんのお散歩も来たね。お散歩も来た。ねえ、たくさん今日お散歩方通ってるね。大きいワンちゃんもちっちゃいワンちゃんも。眠そう。ここにね、いいとこだもんね。じゃあね、アリスちゃん、ま